時を超え輝き続ける沖縄の宝物、タイムレスストーリー。今日のお話は人間国宝宮城農法さん。高校卒業しましてね、宮城農道師匠の舞台を拝見する機会がありまして、男性がもう女に見まごうほどの美しい姿でね踊っていらっしゃるのに、もう身震いするほどですね、この感動しましてね、即この先生について学ぼうと琉球舞踊組踊りも決めましてね、門を叩いた次第でございます。23歳で本格的に組踊りを始めた宮城さん、以来半世紀以上もの間主に女形としてさまざまな舞台に立ってきました。まあいろいろやってきましたけれども、実生活に即したテーマでそういうのが多いんですね。ですから、沖縄人の心だとか、あるいは人間性、それがにじみ出てるんで、そこをしっかり表現できるように、努力していきたいなと今でもそう思います。宮城さんは84歳の現在も若手の指導を精力的に行っています。将来彼らには指導者としてたくさんの人を導いてほしいそう。みんな若いよね、頼もしいさ。組踊りは日本を代表する伝統芸能の一ジャンルとして認められたわけですからね、素晴らしいもんだと、その意識を持ってそれに見合うような資質の向上をさせてですね、世界に発信してほしいなと思いますね。今日のタイムレスストーリーは人間国宝宮城農法さんでした。次回、この放送は運ぶ笑顔のために沖縄大和運輸の提供でお送りしました。